ど、そこのテーブルに置いてあるな。あれ、そこのテーブルに置いてあるな。どうしたんだろう。もういっか。はい、ということで今日も一日お仕事、学校、部活、家事、育児、その他もろもろお疲れ様でーす。ナウかな、ナウの方もいるよね。ということで、皆さんお元気ですか、元気ですか。はい、NGT48 人気研究生の三村ひのです。好きな食べ物は水です。好きな飲み物は水です。嫌いな食べ物はありません。嫌いな飲み物は、特にないんですけど、カフェインは取らないようにしてます。特技は歌うことって書かせてもらってます。趣味はミュージカル鑑賞と、あとアニメの絵描いたりすることとか、耳コピーとかが好きです。最近ハマっていることは、動画を見ることで、テレビとかはもうほとんど見なくて、もうザ現代っ子みたいな感じなんですけど、最近は YouTube とニコニコ動画を行ったり来たりしてます。今日は何時に起きたかというと、5時40分に起きて、その後多分寝て、もう一回6時半にまた起きました。そっからはずっとお家を片付けております。よろしくお願いします。誰本当に。はい、ということでね、三村です、よろしくお願いします。今日はそうです、祝日なんですよね、金曜日なんだけど。ということで、まあこのね、結構イレギュラーな時間帯に配信させていただいております。今日は夜ですね、8時半というか6時から NGT メンバーのコラボ配信リレーが始まるんですよ。それでそれでね、今日私の担当で8時半からゆかさんと一緒にコラボ配信なんですよね。でまあその関係もありまして、今日はお昼にいつもとはちょっと違う時間帯で配信させていただこうと思いますよ。お片付けはのんびりやってます。のんびり動画、ラジオ動画を聞きながら、のんびりやっておりますね。そうね、うん、そうね、うん、まだちょっとあれですけど、はい、今日は30分の配信ですね。まあなので短めですけどお付き合いください。ということで、なんかどうだろう、なんか特にね、別に何かを話すことを決めようと思って別に始めてるわけじゃないんだけど、うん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 、ついててきた漫画を読んでて掃除が止まることがある。いやこれさ、あるあるだと思うんだけど、私ね本を基本的に持っていないんですよ。実家の方にあって、で漫画とかも私好きなんだけど、漫画の本を実際に買って単行本とかブック単行本とか週刊誌とか買って読むことないんですよ。基本的にネットのなんかこうコイン系のネット何だっけ、電子書籍とかで、小説とかも新潟に来てからほぼほぼ読んでないのでないんですよね。強いて言うなら、私が昔書いた自由帳の自由帳のイラストとかが出てくるぐらいなんですよ。まあそんな感じで片付けあるある。あとはそのなんか、ちょっと待ってね、そんな感じでなんか聞いてたラジオだとか動画だとか、ほんと作業用 BGM として使っていたものにいつの間にかね、こうはまり込んでね、あれ何もしてない、やっば、うわ時間無駄にしたわーって思うことがねほとんどでございますね。あるあるですね皆さん。そんな感じで、今日の三村は片付けをしております。でですね、まあね、ぜひ皆さんに お伝えしたいという話がございまして、なんとですね、
映画北条図カンタータのテザー 新テザームービーと、そして、主題歌狼たちのカンタータの、の踊ってみたフルバージョンが YouTube に公開されました。イエーイ。みんな知ってる？聞いてた？聞いてた？みんな、ね、YouTube ちょっとどうやって言ってな、北条図テロップ書きたいな。北条図カンタータよろしくねでいいかな。でですね、今回北条図カンタータというのはまあ重ねてになりますけど、富山ごめんグベってなりました。富山県射水市の、発信型映画ということで、金森監督がねこう脚本をして、で NGT48 から中井理香さんがもともと企画でねこう出演する予定だったんですけど、それになんと NGT から研究生をね、古舘葵と大越遥と安藤千佳とそして三村日野で連れてってもらって出させてもらうっていう、そういうね映画になってるんですけど、でその今回、8月8日9日で海王丸映画祭という、本当にまあ今回のために作ったと言っても過言ではないと思うんですけど、ドライブインシアターで北条図カンタータ初公開というまあねそういう映画祭を行うんですけど、そのそれに向けて今回 YouTube チャンネルを開設いたしました。でそちらでティザーとあとねその踊ってみたのフルバージョンが上がったんでございますよで明日からですね、その前回というか先日ねあれだったんですよ、枠その8日と9日それぞれ100台ずつの枠があったんですけど、結構1時間ぐらいで完売したみたいで、すごいありがたいことに。なので今回ね明日からなんと追加販売ということで、本当にこれが最後のチャンスらしいんだけど、なんとそちらにね受付が始まるみたいですイエーイ。はい、追加販売があるみたいです。多分ねこれ本当にこれが最後のチャンスだと思うので、ぜひねちょ前回の時平日だったので申し込めなかったよっていう方だったりとか、あとはまあ予定的に会うようになったから行けたらいいなという方とか、ぜひね追加販売の時に申し込んでいただけるといいなと思います。多分ねまた同じくあれなんじゃないかな、先着順なんじゃないかな、ちょっとその辺はよくわからないんだけど、ぜひぜひ、よろしくお願いいたしますみんなにね映像作品映画を見ていただけるのはねすごい楽しみにしていたので、私が、行けるかはちょっとまだねわからないでございます。私も知らないんですけど、ぜひ行きたいなとは思ってますけど、どうなるかはちょっとねわからないですね。あ、応募多数は抽選？あ、そうなの？そうなのか、そうなのか。そうですね。富山県じゃなくて、その遠方から来てくださる方もね、ぜひ安全運転だったりとか、まあレンタカー借りる方とかもいらっしゃると思うんですけど、ぜひ健康第一で皆さんね、気をつけてきていただけるとな、嬉しいなって思いますね。そうですね。富山の格好もしていただいて。そうですね、8月8日9日でございます。よろしくお願いします。でですね、その改めてですけど、狼たちのカンタータでなんか結構そのこうスラーっていつの間にか公開こうは何情報が出てたんですけど、もともと全員それぞれに、研究生メンバー全員それぞれに課題みたいなのがあったんですね、映画の中でやる。で、春とちかなが
主題歌の踊ってみたをやる。で、あおちゃんがピアノ、主題歌をピアノアレンジして弾く。私が劇中歌で歌うっていうのだけ話があったんですよ。で、なんかね、いつの間にかですけどね、いつの間にかなんか主題歌を歌わせていただけることになってるんですよ。すごくないですか。えって、いや、びっくりじゃないですか。そう、なんか、そう、ということでですね、三村さんね、映画の主題歌をソロで歌わせていただくということで、ね、信じられないですよね。こんな嘘、なんか人生でそんな機会あるとは思ってなかったですから。そうで、しかもその監督がね、作詞作曲してくださって、いや、すごい歌いやすいですって、音域があってて歌いやすいですって言ったら、そうで、私のためにね、私のために作ってくださったんだって。え、そうなのって、そうなんですか、しょーんっていう話なんですけど、はい、歌詞もとても素晴らしいじゃないですか。だから、でね、結局前から伝説みたいな話出てますけど、7時間連続でね、歌うっていう。7時間連続でレコーディングするっていう、すごい、ね、もうだいぶ前の話で、すごい今では懐かしいなっていう感じもするんですけど、いやー、なんかすごいね。なんかその撮影してる時は、それこそ初めて主役、映画の主役なんてものをいただいたものですから、もうなんかね、こう自分が本当に自分じゃないみたいに、なんかね、それこそなごちゃん、古田なごちゃんっていう女の子なんですけど、演じさせてもらったのが、まあ結局北条図カンタートの主人公ではあるから、なんかもうその時はもうなんか、え、これなんか主人、私この世界の主人公になってるっていう、なんか調子に乗ってるとかじゃなくて、なんかもうそのくらい、そのなんていうのかな、その世界に入り込めてたっていう言い方もそうだけど、そのくらい恵まれていたというか、自分がね、主人公やることなんてね、あるなんて思ってなかったし、それに加えて主題歌も歌わせてもらって、本当に好きなことばっかりやったんですよね。好きなことばかりだったんですよ。だからね、もうね、なんかすごいありがたいなと、嬉しいなと、その監督さん含め、制作のスタッフさんもそうですし、共演してくださった方だったりとか、 NGT メンバーだったりとか、その場にいてくださったマネージャーさんだったりとか、スタッフさんだったりとか、本当にね、思い返すだけでね、いや、なんかすごい期間だったなと、人生でこんなことあっていいのかなと。うん、すごい嬉しいなと思いましたね。うん、で、まあそれで今までなかなかフルで公開する機会もなかったんですけど、今回 YouTube になんかね、こうその監督のツイッターで知ったんですけど、投稿されるみたいで、へぇって言って、で、昨日9時半に公開されて、私チャンネル登録して待ってました。チャンネル登録して待ってて、で、9時半になってぴったりの時に更新して見ました。視聴回数は確かね、その時3ぐらいでしたね。3ぐらいでしたね。うん、そう、なのでぜひ皆さん、コメントだったりとか、高評価だったりとか、あと拡散ぜひしていただきたいなと思います。うん、よろしくお願いします。うん、ティザームービーもね、すごい良かった。なんかエモくない？なんかもうエモいっていう言葉ができてからさ、だいぶ語彙力が世間的に失われている気もするけど、すごい素敵だったよね。セリフも入ってて、うん、ね、ぜひよろしくお願いいたします。あ、増えてるね、再生回数。そうなの？で、どうですか、曲の感想とかもぜひ聞きたいなってところはあるんだけど、どうですか、どうですか。
ね、なかなかさこの北条図鑑タタのチャンネルがあれどこ行った、あったあったあった、北条図鑑タタのチャンネルがあれじゃない、ついさっきできたばっかだから今までね、もともとあるコメント移動したんだった、もともとあるにチャンネルに比べるとやっぱ発信力がねこう弱いじゃないですか。そんな中こうファンの方が拡散してくださるおかげでこうちょっとずつこうねこう広まっていけたら嬉しいなと思います。どうですかね、ちょっと曲の感想みんなの聞きたい。うんうんうん、あ、よかった、嬉しいですね。なんかであれほとんど加工はなくてすごい、それも監督さんに褒めていただけたんだけど、そのピッチ調整って基本的にさ CD にする時というか音源にする時って大体こうピッチ調整って言って、そのなんていうのかな、安定させるじゃないですか、安定させるじゃないですか。それがなくてそれをしないでそのまんまこう録音した時の声のピッチがすごく合ってて、なかなかできる人いないよって褒めてくださったんですよね。嬉しいなんです、嬉しいです本当に。だからまあそれでおごることとかはないですけど、あ結局ね最終的には今回多分出てるのはちゃんといろいろ丁寧にこう修正もしてくださったものが出てると思うんですけど、私がレコーディングして、その後そのレコーディングして大体カットしてつなげたものを監督さんの車の中で移動しながら CD、 その時にいただいてた CD を聞いたんですけど、その時聞いたものとほとんどね一緒なんです。だからすごくそのまま三村そのままの声が歌声が乗ってますねどこの歌詞が好きですかみんなうんうん、いやダンスも可愛いよね、ダンスも可愛い。エイリアンとこ、エイリアン、あサビ前のとこね、あサビ前じゃないか、てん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 、ここのとか、てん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 の前ね、私ここ好きですよ、歌詞じゃないけど、てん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 。でダンスはね私まだ振り起こしはしてなくて、まあねどっかしらでね踊れたらいいなってところはあるよね。言わないで思わないで妄想幻想星空に発動しない魔法の歌たた声を枯らす。で一応ハモリなんですけど、ハモリもコピーペーストで音程変えてるんじゃなくて、ハモリも私が音取って歌わせていただいてるので、もうちゃんとそれぞれこう何て言うんですか、もう本当にだからそのまんまの声なのそのまんまの声、うんうん、ね、4人で踊れたらいいですよね。うんうんうん、あとねそうだね、あと1番と2番、あ2番はないか、サビが確か1番サビがあって、2番はそのエリアン笑うのような跡がこうこのダンスに入るので、その後落ちサビがあって、その後ラストサビがあるんですね。でそのサビの歌い方も結構ちゃんとねこう変えて歌ってるんですよこれはもう監督さんの演出があってもそうなんだけど、最初の入りのねバースの部分は、バースの部分が一番ね大変だったの、撮るの君との写真をっていうところね、あそこが一番大変で、でウォーウォーって入ってイントロ入るじゃないですか。
そっからこう明るくなる。最初は落ち着いた声だけど、その後もうおぼーっつってレレレからは明るくなるんですね。で、A メロあって B メロあって、で、です。にわかるよで言わないでって始まるじゃないですか、サビが。で1サビはまあ1サビは1サビでサビなんですけど、その後2番が入って、2番で2番もまたちょっと変わるんですけど、でそのエイリアン笑うよで終わって感想があって、その後ごめんねってってなんていうのかな、すごい落ち着いた、落ち着いたというか切ない、結局何が痛いんだろう、君がいないこの世界に、で何の意味があるんだろうっていうセリフ、その後言わないでってダンスサビに行きますね。でほとんどと一心で静止も足りない発動したい魔法の歌、また声を枯らすとか、そこのちょっと違う部分はあるんだけど、1サビとラスサビで全然歌い方を変わってますね。1サビは、まあ、普通にサビとして歌として歌ってるんだけど、ラスサビは息遣いとかとかなんかちょっとそれをねぜひ皆さんにね感じ取ってほしいの。ちょっとなんかいいよ、誰かが比較動画とかでも出してもいいからさおーぜひぜひお願いしたい。なんかさ、ショールームで私これ歌っていいのかわからないから、ちょっとしか歌ってないんだけど、うん、ぜひぜひマジで素敵な曲なのでね、まあこの曲は本当に監督さんが作詞作曲されたものですから、本当に私はそれのね最後のこう飾り付けじゃないですけど歌わせていただいただけなので、本当にね監督さんにみんなよろしく頼んだぞうんうん、すごいよね。てか多才すぎない？監督多才すぎるよね。うん、そんな感じでございます。だからいつか皆さんに多分北条図カンタータというか狼たちのカンタータは私が生で歌った方が迫力は出るかなっていうのはね、この思ったんですよ。なんか CD でもぜひイヤホンとかで聞いてほしいかも。イヤホンとかで聞いてほしいかも。だったりとか生歌でね皆さんにお聞かせする機会があれば歌いたいなとも思ってますし、うんうんうん。で実際作品の中劇中で私が、歌ってるシーンもアカペラで歌ってるシーンもありますし、あおちゃんと一緒にピアノと歌のカンタータ、ピアノとピアノ伴奏と私の生歌で歌ってるっていうシーンもあります、あると思いますので、ちょっとだけキトキョンさんに乗ってたかな。そうキトキョンさんで乗ってたのもあれも生歌でね生歌ですね。だからうんうん、ぜひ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 海王丸映画祭に足を運んでいただけると嬉しいなと思います。まあそうね、なかなか富山までは行けないよっていう方もいらっしゃると思うんだけど、いろんな機会があるといいなと思いますね。うん、そんな感じかなね。北条図鑑だった北条図鑑だった楽しみなんよね。うん、そう、詳しいことはね、キトキュンさんのツイッターだったりとか、北条図鑑タータータのツイッターとか、監督さんのツイッターとか見ていただけるといいなと思います。あ、なんかね、はるちゃんとかちかながね、かりんとうまんじゅう食べたいってね、22日もずっと言っておりました。いけるといいねって言ってましたけど。
かりんとうまんじゅう、もうあの子たちかりんとうまんじゅうの虜なんですよねびっくりするぐらい好きなんですよね。あのメンバーにもね、あれ直接あのその日のうちに食べた方が美味しいんですけど、だからあのメンバーにもね、その日会えるような子たちに帰りに買って帰ってみたいな、みんなでかりんとうまんじゅう食べるって言って、いや美味しいんですよね。私も久々に食べたいなってところがあるんですけど、そうなんよ、サクッとしてカリッとして美味しいんですよ。うんね、まあそんな感じで、で今日は、このあと8時半、このあとじゃないね、今日の夜8時半から、ゆかさんと一緒に、コラボ配信でございまして、そこの30分でしか手に入らないミニポスターがね、こうショールーム内のカートから CD を購入してくださった方に全員にプレゼントされるみたいですなのでぜひね、あとなんか昨日とかもねコラボ配信やってましたけど、そんな感じでもうなんかこうちょっと特別感、レア感のある配信になってますので、ぜひ楽しみにしていただければなと思います。今はすっぴんだけど、これからメイクして着替えようと思います今ねニキティ着てんの、これニキティ、そうちゃんとね可愛くしようと思います、頑張ります。でね、これから12時から12時から、今日から3日間で、TikTok でですね、まあ、とある企画でシャーベットピンクの、踊ってみたをそれぞれ、研究生全員でリレー形式で3日間に分けて投稿させていただきます、そちらもねぜひ見ていただけたらいいなと思います。もう今回はおうちバージョンといいますか、まあ1人ずつ、まあ、ちょっとできるだけ最大限頑張って撮って撮影して投稿するので、いつかねなんか全員で撮れたらいいなっていうのもあるんですけど、今回はね私編集ではなくてそれぞれ投稿しますので、ぜひ楽しみにしていただけたらなと思います。シェベットピンクね、みんなで盛り上がっていけたらいいなと思います。ということで、じゃあ今日の個人配信はこれで終わりにしようと思います。それでは皆さん、また後で、バイバーイ、またのバイバーイ、ありがとうございました、イエーイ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 、バイバーイ。